どうも、マキノンです。今回なんです。もう今回ね、お盆休みも後半戦ってことで、愛知県の隠れた市場、豊橋魚市場にやってきました。ただ現在ね、台風が来てるみたいで、愛知県はさほど被害はないと思うんですが、ちょっと風が吹いてる感じなので、今回はおそらく魚が少ないと思うんですが、やっぱり市場は実際に行ってみないとわからないってことで、今回もこっそり市場の散策行ってきたいと思います。なのでね、今回も僕と一緒に最高の市場巡りを共有できたら嬉しいです。そして僕の動画では毎週全国いろんな市場の最新情報を日本一わかりやすく配信してますので、全国いろんな市場の最新情報をいち早く知りたいよって方いましたら、ぜひ見逃さないようにチャンネル登録お願いします。それでは今回も市場の早速まっしょ。いや、今ね、現在7時前ぐらいなんですけど、もうすでにね、人がめちゃめちゃいますね。いや、さすがお盆休みですわ。いや、魚おるかな今日は。どうかな。Thank you.
あ、久しぶりですね。いや、平日しかなかなか来れんくて。初めて見た今年。カピカだね、でもやっぱり。カピカだよ。北海道の。ただいま。ね、今回も市場の散策行ってきたんですけども、今日も市場でお声掛けしてくれた皆様、本当にありがとうございます。そして今回はやっぱり台風の影響で、過去一レベルで魚が少なかったです。ただ今回はね、市場に今年初めての新サンマが出始めました。サンマと言ったら秋を想像すると思うんですが、結構この時期から出回り出すので、ぜひサンマがめちゃめちゃ好きな方は、優雅に市場で購入して食べてみてはいかがでしょうか。ちなみに今日出たサンマは最速で売れちゃったみたいで、今回はくしくも買えなかったので、また次見かけた際は最速で購入して、優雅にバーベキューで焼いていきたいと思います。そしてね、ここだけの話、明日は一式の市場がやってるので、僕自身明日もこっそり市場に行ってみたいと思います。はい、ってことでね、いつも僕の動画を見てくれて本当にます。これからも僕の動画では毎週魚市場の最新情報を日本一わかりやすく配信しますので、全国いろんな市場の最新情報をめちゃめちゃ詳しく知りたいよって方いましたら、ぜひチャンネル登録お願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあな。